いろんな病気、血管が絡んでるって話なんですよ、うん、だから食生活がものすごく大事だって話なんですけど、うん、みんなで生きよう100年チャンネル。どうも梶原です。たがみんです。よろしくお願いします。まあ、あのね、よくお話しすることですけど、はい、まあ、人の体はね、血管から老いていくと、うん、で動物ってね、まあ、人以外の動物って割と寿命がねそんなに長くないじゃないですか、うん、そうですね。だからね、血管がボロボロになるよりはね、その他の原因でプログラムされた寿命が来るとかね、うん、あるいは何か感染症で死んじゃうとかね、場合によっては他の動物に食べられちゃうとかね、はい、まあ、いろんなことでね命が失っていったりするわけですけどね、うん、まあ、人間の場合は寿命が長いですから、その中でね、まあ、いろんな病気が発生してくるわけですよね、はい、遺伝的な病気もあれば感染症もあれば、その中でも非常に多いのがいろんな病気、血管が絡んでるって話なんですよ、うん、例えば死亡原因の中でね、大きな位置を占めている心臓の病気とか、うん、それから脳血管障害ですよね。そういうのも全部血管障害っていうぐらいですから、うん、確かに血管です ね血管が絡んでるわけでしょ。当然心臓っていうのは血管にへばりついた筋肉が収縮して血液を押し出してるわけじゃないですか、はい、で心臓自体は筋肉なんですが血管の一部と考えていいですよね、うん、血管が体のありとあらゆるところで老化していくわけですよね、うん、でその中で重要な働きをしていたりとか、それから血液がたくさん流れてきたりとか、まあ、そういう臓器っていうのはそれだけね影響が出やすいわけですよね、はい、うん、まあ、その一つがねやっぱり網膜なわけじゃないですか、うん、脳と同じようにね神経細胞でできていて活発に代謝をしているところなんでね、血液の必要量がすごく多いわけですよね、うん、でそこで血管が詰まったりとか、まあ、いろんなことでね病気を起こす、例えば糖尿病性網膜症で血管が潰れてしまうとか、うん、静脈の閉塞症で静脈が詰まってね出血するとか、うん、まあ、いろんなことが起こるわけですけどね、はい、まあ、その他に糖尿病の合併症として有名なのは神経症と腎症っていうのがあるわけですよね、うん、で腎臓っていうのもものすごい血管の塊なんですよね、うん、私それ聞いてびっくりしましたよ、うん、ね、なんか腎臓って尿を作るけど、うん、そんなに血管があるってあんまり考えないですよ、はい、まあ、大体 15g ぐらいあるって言われてるんですけど、うん、その血管がね1日寝てても起きても血液をろ過したり、まあ、ホルモンも出してるって話前にしたと思いますけど、あんなちっちゃい動機がねいろんな働きしてるんですね、うん、つまりね尿を作るだけが仕事じゃないんですよ、はい、ただ尿が作れなくなっちゃうと、うん、老廃物を出せなくなっちゃうから、うん、そうすると透析しなきゃいけないって話になっちゃうでしょ、はい、で透析は大変ですよ、うん、ね、週に3回ぐらいね何時間も横になって時間を潰さなきゃなんないっていうねことでしょ。でその腎臓を守るために、はい、まあ、どんな、まあ、特に食生活とかね、うん、していったらいいのかっていうね、そういうことを考えていくと、それは自然と心臓とか脳血管、うん、それから網膜を守ることになるわけですよね、はい、うん、だからね、まあ、腎臓を例にとって考えていくっていうのもすごく大事な考え方だと思うんですよ、うん、でね前に紹介したんですけどね、血糖値が上がると糖分の高い血液が血管の中を何度も何度もこう回っているような状態が続いているとね、血管の内側に糖分がくっついて糖化っていう反応が起きたりとかですね、食べ過ぎによってですね有り余る血糖あるいはエネルギーがですね体で必要以上のものが入ってきた時にはそれを蓄える働きがありますよね。でそういうものがですね最終的には中性脂肪とか LDL コレステロールなんかを上げてですね、そして血管が硬くなってくる、動脈硬化とか、はい、まあ、そういうことにもなってくるんですよね。だから食生活がものすごく大事だって話なんですけど、うん、食生活の中でね例えばね生姜とか、うんうん、生姜好きだって言ってましたね、はい、生姜大好きです、うん、でその生姜っていうのはね血糖を安定する作用があるっていう話なんですよ、うん、生姜の成分としてね、はい、まあ、生姜のことをジンジャーって言いますけど、うん、ジンゲロールとかね、まあ、そういった物質があってね非常に抗酸化作用が強い成分なんですね、はい、そういうものが血管に作用してくれるとですね、まあ、炎症が抑えられて、うん、酸化が抑えられて血管が老化していくのを防いでくれる作用があるわけですよね、うん、まあ、それだけじゃなくて血糖をコントロールしやすくなるっていうのもあるんですよ、そうなんですか、うん、血糖っていうのは、まあ、簡単に言うとね食べたものの中の糖分がですね吸収される、うん、あるいは体の中で余計なものが糖に変えられて
そして血液の中を巡ってるっていう状態で、その血液の中の糖をね、細胞の中へ入れてあげる作用とするのがインスリンっていうホルモンですけど、うん、インスリンが出ていてもね、うん、受け取る側の細胞がちゃんとその信号を受け取らないと血糖がですね、細胞の中に入っていかないわけですね、うん、つまりインスリンにどれだけ反応するかっていうインスリン感受性っていうんですけども、はい、まあ、生姜のね、いろんな成分がインスリンに対する感受性を上げてくれるっていうね、まあ、そういう作用がある食べ物成分っていうのはいろいろあるんですけど、うん、まあ、生姜もその一つなんですよ。ただただ生姜を食べると体が温かくなるとか思ってましたけど、うん、そんなにいい成分があるんですね。そう、いろいろね。それからね、時々出てくるね、はい、ブロッコリーなんですけども、うん、ブロッコリーの中に入ってるルテインっていうのが目にすごくいいんですよっていう話をねしたんですけども、はい、それから体にとって大事なものとしてはね、やっぱりタンパク質なんですよね、うん、植物性のタンパク質が非常に豊富だっていうことなんです、はい、うん、それからね、体中の組織をね、うん、守ってくれる、まあ、そういう成分もあるわけですよね、うん、でその一つがポリフェノールですけども、ブロッコリーもそういうポリフェノール持っててね、抗酸化作用、抗炎症作用を発揮してるっていうことなんですよね、うん、でその他にね、スルフォラファンっていう成分があるわけです、うんうん、でね、この成分はね、はい、非常に面白くてですね、ブロッコリーの中で前駆体として存在してるんですけど、ブロッコリーが傷ついた時、例えば切られたとかね、うん、刻まれたとかね、はい、そういうことになるとですね、その酵素が働いて、その前駆体をスルフォラファンに変換していくんですね。で、まあ、体を守るための一つの反応なんですけども、はい、ですからね、新鮮なブロッコリーを生でそのまま食べるよりはですね、割と細かく刻んでね、うんうん、でね、10分15分するとですね、酵素が働いて前駆体からスルフォラファンがたくさんできるって、うん、それからね、調理するといいって言われてるんですね、はい、うん、そのスルフォラファンですね、はい、いい作用たくさんあるんですよ、うん、非常に抗がん作用も強いって言われてるんですね、うん、抗酸化作用のその作用の仕方がですね、かなり特殊なんですね、でなぜかっていうとね、その酸化糖化のあるいは炎症を抑えるっていう反応がですね、まあ、直接抑えるっていうものが多いわけなんですけどね、うんうん、細胞の中にある転写因子って言ってですね、うん、DNA にくっつくタンパクがあるんですよ、はい、スルフォラファンの場合は NRF2 っていうね、転写因子を増やしてくれるんですね、はい、そうすると何が起こるかっていうと、うん、抗酸化作用のある酵素の生産を増やしてくれるんですよ。つまりね、転写因子っていうのはね、部長みたいな働きがあってね、はい、そのいろんな部下がいて、例えばスーパーオキサイドディスミューテース SOD っていう酵素とかね、それからカタラーゼとかですね、うん、あるいはグルタチオンペロキシターゼとか、まあ、いろんなね、そう抗酸化作用のある酵素があるんですけど、その NRF2 がその遺伝子の上流にくっつくとですね、はい、そういう部下たちをですね、うん、まあ、一斉に働き出す、ね、へー、うん、酵素がね、どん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 量が増えていくわけです。酵素の量が増えることによって抗酸化作用を発揮してくれるっていうね、我々ね、科学者から考えると、あるいは生物学者から考えると、まあ、面白い作用でね、うんうん、直接なんかその反応を抑えるというよりは、活性酸素なんかができた時にね、それを中和してくれる酵素をたくさん作ってくれるっていうのはね、まあ、そういうことなんですよ、うん、へー、面白い成分がたくさんブロッコリーにはまだまだあったんですね。じゃあもう生姜とブロッコリー両方食べたらもう体元気になれるじゃないですか、うん、そうですね、ブロッコリーも食物繊維がたくさんありますよね、うん、で食物繊維って2種類あるの知ってます？一つは水溶性、そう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 、もう一個はなんだっけな、水溶性ってことは水に溶けるってことでしょ、はい、水に溶けないっていうことだから不溶性って言うんですよね、うんうん、で不溶性の食物繊維っていうのはね、ゲル状になってですね、腸の中でね、いろんなものを絡め取ってくれたりして、糖分とか脂質の吸収を抑えてくれるってことではありがたいですよね、うん、で水溶性の食物繊維って何してるんでしたっけ？腸の悪玉菌の餌になる善玉菌でしょ。あ悪玉菌の餌だと困っちゃうんですね、はい、これ善玉菌の餌になるって話ですよね、はい、善玉菌の餌になってそれを食べてくれるんですけどね、善玉菌が食べた後にね、残るものとしては、はい、短鎖脂肪酸って言うんですよね、うん、酢酸とかね、酪酸とかプロピオン酸って言うんですけども、はい、まあ、要するにお酢ですよ、一種の、うん、でその酸がね、非常にまたね、
体にとっていいんですよ。へ、そのね短鎖脂肪酸なんですけども、はい、あの脂肪細胞に取り込まれるとね、これ以上ね余計なものを取り込むなっていうねシグナルがですね、うん、脂肪細胞で働いてその取り込みが抑制されるとかね、はい、それから脳腸相関ってねガットブレインアクシスって言うんですけど、体の中で腸はいろんなところとねこうやり取りをしていて、うん、そのうちの一つで腸でそういうものができるとですね間接的にね食欲を抑制するようなシグナルが脳へ送られるんですね、うんうん、だからそういうものをたくさん食べるとですね結果的にはある程度のところで食欲が抑えられて、まあ、余計な食べ物の摂取をしにくくなると、うんうん、まあ、そういった作用もあるんですね。うん、まあ、そういったねいろんなことがあってですね水溶性植物繊維を摂取するっていうのは意味があることなんですよね。はい、うん、それからねこれはねコレステロールを下げるそういう作用もあるんですよ。へえ、コレステロールも下げてくれるんですか。うん、非常にね体にとって良くないものですね、うん、取りすぎないようにしてくれる作用があってね、うん、まあ、あとね以前もお話したんですけどね麦もいいんですよね、うん、麦、まあ、うん、まあ特に大麦ですね。まあ大麦っていうのはね結構ベータグルカンっていうのが多いんですね。ベータグルカン、うん、まあグルカンというのは要するに糖類のことを言うんですけど、うん、その糖にはねアルファとベータとあってね、はい、ベータっていうのはねなかなかちょん切られにくいんですよ体の中の酵素で、うん、でアルファっていうのはねすぐにちょん切られるんですね、まあ、構造上の話なんですけど、うん、だからアルファグルカンっていうのはね体に入るとすぐポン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 ってちょん切られて糖になってエネルギーになっていくんですけど、ベータグルカンというのはね吸収されにくくなるわけだから分解しにくいからね、だから血糖も上がりにくいっていうことですね。へー、うん、それでねあともう一つその麦類っていうのはどちらかっていうとね水溶性の食物繊維が多いんですよ。水溶性なんですね、うん、玄米とかね、うん、ああいうやつは不溶性の食物繊維が多いんですね。例えば玄米に大麦を入れて食べたりすると、まあ、両方取れるとですよね、はい、うん、もち麦とかさっき言ってね結構こう柔らかくて美味しい麦もありますよね、うんうん、だそういったものを一緒に摂ると非常にいいかなと思いますね、うんうん、ブロッコリー生姜、うん、大麦を摂取したら、うん、腎臓はいつまでも若々しくいられるってことですね、うん、まあ、そういうねもちろん他に病気があったりするといろいろ問題はありますけどね、腎臓の健康のためにそういったものを食べると腎臓以外の血管もね網膜も脳も心臓もいろんなところにいい働きありますから、血管とともにね体を老いていくので血管をなるべく若々しくつるぴかにするっていうことが大事ですよね。あ、その他にですね抗酸化作用抗炎症作用といえばいろんなオメガ3系の不飽和脂肪酸とかポリフェノールとかいろんなものありますよね。オメガ3系の不飽和脂肪酸というのは魚に多いわけですけどね、毎日のように魚を食べていられるわけではないですから、まあ、そういった場合にはねそういったものを多少サプリメントから取るとか、あるいはポリフェノールもねルテインとかそういったものと同じようにですね果物や野菜をねそれほど取れないっていう場合にはサプリメントから取るっていうのも一つの方法だと思いますね。私たちが提供しているサプリメントでねウィンビジョンプレミアムっていうのがあるんですが、まあ、それなんかはそういった作用が非常に強い成分が入ってますので、ウィンビジョンプレミアムについては概要欄と動画の最後にリンクがあります。概要欄というのはですね動画の下のタイトルのところを触るとねそこから出てきますので、点々点もっと見るっていうところを押すといろんな情報がそこに書いてありますので、私たちの公式LINEでお友達になるためのリンクもそこにあります。カジュアルアイケアクリニックではスタッフを募集しています。眼科の先生や視能訓練士はもちろん、資格がなくてもできることがたくさんあります。究極のサービス業、医療の世界で輝きませんか？私たちと一緒に眼科難民を救いましょう。詳しくは概要欄をチェックしてください。まあ、今日はそういうことでね、体中の血管をですね老化させないために腎臓にいい食べ物、体中の血管にいい食べ物の話したんですけど、皆さんのお役に立ちましたでしょうか？役に立ったと思った方はチャンネル登録といいねをお願いいたします。ベルマークを押していただくと動画が上がるとお知らせがいきます。チャンネル登録するとベルマークが出てきます。それじゃあまたね。